めっちゃいびきかいてた目開けながらいびきしてた。うん、目開いてまばたきしながらいびきかいてたうん、寝てたな。ちょうど6時半に起きてくるやん。ご飯の時間やな。あ、ごめんどうした。うんうん、お腹すいた、ご飯やな。ご飯作るあ、の。ご飯やご飯。嬉しい嬉しい。嬉しい嬉しい嬉しいな。嬉しいの。うん、嬉しい。ゆうちゃん嬉しい。うん。ご飯やご飯。ご飯ご飯。ご飯しような。はい